どうした？心配そうな声出して。健康には気をつけるよ。これいいにゃん。どれ？これにゃ。へい。なんだよいきなり。あ、この耳。僕と同じ耳。仲間にゃ。そんなもの売るなよ。あのさ、にゃーん。おい、マリン。僕は猫だにゃ。にゃーん。おお、猫か。んじゃ、明日から宿屋のネズミ捕りでもしてもらおうか。ごめん、僕。Thank you.
早くこれ取れ。嫌だにゃあ。ん？なんか言ったか？マリン、俺にこんなことしてタダで済むとは思ってないよな。なあ、許してにゃ、お兄ちゃん。悪気はなかったのにゃ。タタ。ただ、なんだ。になったから嬉しかったのにゃ。似合うにゃ。おほい、お前いい加減に。さあ、お兄さんが怒ったにゃ。逃げるにゃ。首かしげて、何か気になるのか？僕を呼んだのにゃ？
とどうなるのにゃ。どうすんだ。助けるにゃ。助けるって誰を。飲んでも大丈夫なのか。大丈夫、あの子は悪い子じゃないのにゃ。僕にはわかるんだにゃ。頼みってなんだ。それくらい自分でできないのか。ああ、わかったよ。でもさ、なんで知り合いでもない俺らに頼むんだ。その引き取ってもらう知り合いもか。じいさん、家に案内してくれないか。
さっきここのじいさんに頼まれて飼ってる猫を引き取りに来たんだ。何を勘違いするって言うんだよ。いいから早くよこしてくれよ。必要な割には存在に扱ってるらしいじゃねえか。じいさん、あんたの問題なんだからちょっとは顔出せよ。ほら、じいさんからもなんか言えよ。あのさ、この猫をあんたに引き取ってもらうようにこっちのじいさんに頼まれたんだ。引き取ってもらえるか？だからここにいるじいさんだよ、猫の飼い主の。消えたんじゃないよ。もともとじいさんはいなかったんだ。あにゃ？俺たちが特別な夢を見ていたんだ。じいさんはその夢に出てきた人だよ。それじゃあばあさん、
その猫よろしくな。おじいちゃん、どこ行ったのにゃ。無理はしないよ。よし、行くか。なあ、何がそんなにおかしいんだ？おいしそうにゃ。おい、ちょっと待て。いただきますにゃ。マリン、
싫어. この緑のキノコも美味しそうにゃー。ぽく。にゃー。なんだかとっても悲しいのにゃー。にゃー。お腹ペコペコなのに、ご飯がない時みたいにゃー。ほら、行くぞ。ふにゃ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 ほしいのか。にゃ。ほーら。にゃん。にゃん。おい、起きろ。こんなところで寝たら風邪ひくぞ。にゃお。にゃ。やは、気持ちよくて寝ちゃったのにゃ。やれやれ。あ、よだれ。あ、ほんとにゃ。恥ずかしいのにゃ。
様を呼んだのは貴様か。サニャ、どうして笑っていたのにゃ。うん、貴族たるもの、笑い声にも威厳を見せなくてはならぬからな。練習していたのだ。おお、そこにいるのは我が宿敵ではないか。待て宿敵よ、ここで相まみえたのは天が我らに勝負の決着をつけよと言いたいに違いない。いざ尋常に高笑いで勝負しようではないか。入場無料券で入ったはずだな。そんなことは一言も言ってないじゃないか。ここの売りは、行った者は必ず笑って帰ってくるだったよな。俺は笑わなかったぜ。だから、見物料を取られる辻合いはないな。いろんな笑いから成り立つ山なら、係員もそうあるべきだよな。だったら、たまには客から金取れなくて苦笑するのもいいよな。じゃ、そういうことで。どうした？心配そうな声出して。健康には気をつけるよ。
達？どんな？僕と同じ耳で同じ尻尾がついてるんだにゃ。それでね、僕の一番の仲間を紹介するって約束したのにゃ。だから一緒に来てほしいにゃ。あ？お兄ちゃんを紹介するって言ったのにゃ。一緒に来てにゃ。あー、わかったわかった。こっちにゃ。そうじゃないにゃ。マリー、本当は本当は分かってるよ。もしかして泥棒さん？
悪い。ちょっと騒がしかったな。何でもないんだ。戻ってくれ。これ以上騒ぎを起こしたらただじゃ済まない。一時の怒りに任せて一生台無しにする気か。そんなつもりはない。理不尽な理由で殴られたお前も今の俺と同じような感じだったんだろうな。お兄ちゃん大丈夫かにゃ。平気だ。もともと体をかすめる程度の攻撃だったからな。なあ、人間だっていろいろいるんだぜ。お前がひどいことした奴を憎むのはしょうがない。だけどよ、そんな奴ばかりが人間じゃないんだ。心を通わすことができる奴だっているさ。せめてマリンのためにこんなことはやめてくれないか。マリンはお前に会えたことを心から喜んでいた。お前もそうじゃなかったか。できるさ。
首かしげて何か気になるのか？買い忘れがないか確認してみるよ。ついてくるんだぞ。上がったらここで会おう。お前はあっち。へえ、お兄ちゃんと一緒がいいにゃ。ダメ、女はあっち。ふにゃみたいでいいじゃないか。よくないにゃ。お前に羞恥心はないのか？ふにゃ？はにゃーじゃないだろ。裸見られて恥ずかしくないのかよ。恥ずかしくないにゃ。
ちゃん。